はい、こんにちは。日本改革党元豊島区議会議員、くつざわです。佐川信之、浦安支部長。あなた、岩子、僕、平昌様。ご支援ありがとうございました。ありがとう頂戴して、政治活動資金させていただきたいと思います。支部長はいいのにな、寄付してくんなくてもな。まあまあ、チラシ代とかの、つもりなんでしょうか。党から、上げてるね。まあまあいいのに。平昌は岩子、岩木高校、私の母校ですね、の隣にあった、まあ隣っつっても結構離れてるんですけれども、平商業の略であります。平昌、美人が多かった、個人の感想です。当時男子校だったので、岩木高校ね、そう思えたのかもしれません。平昌の子はちょっときちんとお化粧したりなんかして、リップとかつけたりなんかして、かわいいっていうか、かわいく見せる技術というんでしょうか、ちゃんと学んでおったように思います。共産党小池晃、国葬欠席、党として違憲と判断しとるので、党は誰も出ません。みずほ社民党、違憲の可能性あるので出ません。令和山本太郎、法的根拠がないので出ません、言っておりました。これで立憲はどうすんだろうな、いつもなんか反日活動やるとき仲良く組んでる4つの党ですか、私は論外野党と呼んでおりますけれども、立憲共産社民令和、のですね、論外野党仲良し4人組、立憲はどうするんでしょうか。ネットの反応です。大声出したり暴れたりしそうだから出なくていい、お前らは。欠席できるんなら弔意の強制してないんじゃ。あはははこれはズバリですね。弔意の強制はダメだ、国葬やめろとか言ってるんですけど、俺は出ねえってできんだから、強制されてねえじゃん、されてねえじゃん。立憲くんも誘ってあげてね。当局も公安監視対象にうろちょろされたくないだろうし、一応ね、共産ノートは公安監視対象って公言発表されてますけど、令和だってバックが中核派なんだから、中核派のことは当然監視してますから、令和も監視対象ですかね。言わないだけで、ご本人もこんな奴らに弔ってほしくないでしょう。ないでしょう。あんな人たちに負けるわけにいかないって、生前おっしゃってましたんでね、安倍総理ね。弔ってほしくない、お前らには。というですね。山本馬鹿太郎ですね。法的根拠はないとか、法的根拠なく、わめいていますけれども。国葬やめろ、上めろ訴訟、埼玉地裁でも昨日門前払いされました。理由はですね、そんなにあんたらに重大な影響ないっしょ、国葬やったって、ですね、おめえら関係ねえだろと取れなくもないですね。目指せ門前払い全国制覇。東京地裁と埼玉地裁では門前払いされたんで、まあ神奈川地裁であるとか千葉地裁であるとか地裁であるとか、全国で門前払いされてもらいたいものですね。ネットの反応です。こんなもん初めから通るわけがない。いつになったら諦めんの。諦めない。安倍が税金が、安倍が最後の政選、地裁も忙しいんだから営業妨害すんな。なんで自分らが間違ってるという思考には到達しないんだろうか。これはしません。理由は後ほど述べますけれども、行政の裁量を否定することになってまう。まあね、これやめろって言うとですね、行政の裁量がそのものが否定されてしまう。法的根拠がないという法的根拠がないね。共産社民違憲だ、令和法的根拠ないが見事に東京地裁と埼玉地裁に打ち砕かれてて、まあ笑っちゃいますよね。まあいくら笑われてもですね、奴らは
支持者、自分の支持者さえ騙せればそれでいいんでしょうけどね、これが差し止めになってしまうとですね、全国の自治体が行政の裁量でやってるですね、表彰式やら開通式やら追悼式やらのイベントすべて、あとですね、違反した企業の名前公表するなんていうですね、行政の裁量すべてに影響が出るんだな実は、それら全部ですね、一人の反対者もいない状態でしかできなくなる、イコール実質不可能に、つまり全国の自治体が全部麻痺するってことですね、裁判官がまともじゃなくてこんなもん最初から通るはずない、無理筋なものでありました。だがしかし論より大声嫌がらせだからこれでいいのだ、不当却下とか騒いでですね、バカな支持者が騙さればそれでいい、自分でろくに考えずにですね、しかも頭が悪くて、考えても考えてもあの正しい答えに到達できないようなバカな支持者、令和社民共産の、バカな支持者が騙せればそれでいい、根拠もなくですね、俺が正しい、俺に従えな連中なんで、自分らが間違っているという思考には決して至りません。俺間違ってるのは誤ったら死ぬっていう特殊体質もありますしね、黒幕、論理的な説明をペラペラ、黒幕ってあの悪の組織とか悪のあの黒幕ね、でこのままでは人類滅亡するんで半分間引きます、正義の味方、それでも守りたい人がいるかなんか言って暴力で解決と、悪の組織、改善点と計画を練り直しチームで協力し合う、主役、正義の味方、事件が起きてから場当たり的に対応し暴力で解決する基本スタンドプレイ、再発防止のために制度を改めるとか装備を見直すとかそういうことはしないってですね、ヤクザ映画のあの殴り込みとかジョーカー的だと思うんですけれども、まあ、結局暴力で解決するね、共産中核かくまるもいい年した連中が未だにジョーカーやってんだもんな、呆れちゃうな、自分らのことを愚かな民衆を率いる前衛とか言っちゃってさ、我々はエリートかなんか言っちゃってさ、笑うしかねえよね、最後は結局暴力で解決するんだから左翼に知能はいりませんな、全然左翼に知能は必要ない、だって最後、結局最後には暴力で解決しようとしてるんだもん、こいつら。 NHK7 時のニュース、釜山から中継、台風11号が上陸しそう、大統領も警戒を出しました、緊張感を持って国民の安全を最善に尽くすように、大雨でこれまで14人が死亡しました、釜山では土のうの準備始めました、まるでですね、トップニュース7時の、 あのトップニュースで、韓国の台風被害の心配してやがる NHK と、ネットの話、どうでもええわ、どうでもええわボケ、台湾の被害をスルーしといて、これ他国がどうなろうと関係ないだろうが、わざわざ放送しなくていいです、こんなんだから地震に払いたくない連中が出てくるんだろうが、TWICE のデビューイベントも心配してトップニュースにしちゃってたしな、最近では BTS の兵役の心配してたな、世界遺産は破壊するしとんでもねえやつらだな、受信料絶対払いたくないからテレビ捨てたわ、おいいぞいいぞ、日本人の受信料で韓国に利便を図る NHK 統一と一緒だわ、なるほど、サムスンスマホ宣伝、ファーウェイスマホ宣伝、BTS 兵役は知ってましたが TWICE誰何は知らんかった、余罪はまだまだありそうですね、皆様の受信料で韓国のニュースをやってしまうっていうね、中の連中が祖国を心配してついつい取り上げてしまうんでしょうね、誰も殴らないからそれが変だってことにずっと気がつかずにここまで来てると、NHK の番組内容を監視する機関ないもんね、民放だったら一応あのお飾りで
BPO っていうのがあるんですけれども、まあお飾りですけどね、ないなら我々大人が叩きまくらないといけない構図はですね、外国人留学生優遇でゾンビ大学天下りで恩恵を受けるテレビ新聞が、全く超優遇、留学生超優遇を叩かない、ゾンビ大学潰した方がいい、叩かないのと同じことであります。NHK スクランブルでもやります。イコール解体であります。スクランブルをやった途端に息の根止まるっていうのはもう分かりきったことなんでね。10月2日13時30分、渋谷神宮通り公園集合。皆様よろしくご参集ください。イギリスブリストル大学研究チーム発表。テレビを1日4時間以上見る人は、視聴時間が2.5 時間以下の人に比べ血栓ができるリスクが 35% 高くなるというですね、まあ、テレビ見てると血栓できる、脳卒中になりやすい 35%、というような研究結果発表しておりました。記事要約なんですけども、人種、年齢、性別、持病を問わず1日4時間以上テレビ視聴は血栓リスクを高める。その強さは1日 2.5 時間以下の人の 1.35 倍、35% 増しというのが結論ですね。パソコン駆使して動画視聴できる 11% のエリート高齢者の皆様、同じ年代のテレビ漬けさんたちに啓蒙をお願いいたします。テレビばっか見てると血栓できるよ、脳にできたら大変だよ、脳卒中だよ。ですね、テレビ見てるとバカになるは知ってましたけど、テレビ見てると血栓できやすくなるとは知りませんでした。今日まで、この研究はですね、日本のテレビは絶対に放送しない案件でしょうね。だったら我々が言いまくるしかねえよな。テレビ見てるとバカになる&脳卒中になりやすい 40%、 4割増しというですね、言いまくらないといけないなぁ、思っております。というわけで、メール党員の皆様大募集、筑紫部長、立候補してくださる筑紫部長大募集、よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。